あー、ステージが変わったぞ。毒ったままだ。なんかやばそう。わー飛んだ。勝ちそうだね。待って待って、燃えすぎ。わーわー、やばいでしょそれ。なんか毒してるから定期的にダメージ入ってるけど、やばい、カメハジ。ここやばいな。クーラードリンク持ってくればよかった。あーダメ、怖い。あれでも体力マックスでも、あ、それダメだ。あ、やばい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 。範囲どれくらい？体力マックスで持ってかれたからね。へぇー、あー。そっか、危ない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 。こんだけ燃やすのよ。こんだけ燃やすのよ、周りを。もういいでしょ。やばい、疲れてる。そしてなんか壊れた。でも回復したい。尻尾もなんか切れそうで切れないな。まだ全然ダメージが足んないんだろうな。わあ泣いた。怖い。怖い怖い怖い、早い。なんかこれ時間もあるよね。体力の遠い。よーし、入った入った。こいつが激おこになったら、あ、切れてた。すげえ剥ぎたい。剥げる、今なら。下手するとこれステージ移動で危ない危ない危ない。にゃーにゃー、私の代わりにダメージを受けたというのか。飛んでる飛んでる。いやだって今取らないと多分取れない可能性あるからね。どこかな、怖いから。火の海だこれ。あー危ない。落ちる。クーラードリンクを忘れるというね、初歩的な。多分クーラーであの炎ダメージはなんとかなる。
こ入った。よし、吠える前になんとか赤。いやでもどっかで研ぎたいです。うわーやばい、それは研げるかな。研げた、飛んでくる飛んでくる、もう一個、あ、痛い。あー体力の層やってよかった。危ない危ない、やばいでしょやばいでしょ。あー来たか、うん、あ違うわ。エルギガンってやってきそう。体力回復しないと。使い体力回復して、ああ、撃ってくる壁。ああ見えないんだよね。よいしょ、そこか。ああ溜めてる。チャンスチャンスチャンス、こういうチャンス。ああダメだ、危ない。細かいダメージが多い。どうだ、やばいやばい、やけどダメージが当たりそうで当たらない。やばい、やけどダメージが本当にひどい。中にカットしながら戦う。あーよいしょ、来てる来てる。来てるチャンス。わーやばい、ネルギガンって来るじゃんこれ。溜めてる。出る。まっすぐか。よいしょ。怖い。あ、ダメダメダメ。それでダメ。燃えてる。飛んだー。こいつさ、見た目めっちゃ氷っぽいんだけど、炎系の攻撃が多いね。あ、ネルギガンって爆破する、氷系っていうか爆破系みたいな。時間が大丈夫かな、あとどれぐらいなんだ。やばいでしょこいつ。あ、やばい。あ、ここは大丈夫か。すごい範囲が、範囲がやばいよね。で、この状態だと、あ、どこでも入りやすい。
青いとこじゃなくていいんだ。あー、ネルギガンテ来たよ。ネルギガンテバーン。超怖いマジで。もう一回死んだら怖くて行けなくなる。だよ、また来てくる来てくる来てくる。うわー、火の海火の海。多分飛び込んでくるかな。まだか。ニャーがやられてしまう。あそこいると全然攻撃できないよ。なんかひるんでる。ニャーかな。さすが。あ、やばい。あ、待って待って、メルギガンテかと思った。危な、また飛んだ。飛んだら攻撃ができないのよ。私、はい、燃える、燃えてる。支柱にかつ切れたりなったり、切れたりなったり。あ、飛んでくるかな。できた。わお、あ、やばい、エネルギーがってきたぞ。ちょっと回復しよう。怖い。暴れるなこいつ。あ、やばい、なんか食らった。ナイス回復。寝る気ができた。ちょっとスタミナ回復しとこう。いつこいつ。あ、まただ、ネルギガンテ。あー、入んなかった、最後が。またか。燃えすぎ、燃えすぎ。危ない。見えない。そして走ってくるかな。よし、燃えてる燃えてるけど、あ、やばい、危ない、緊急回避。危なかった、今死んだかと思った。やばい、だよね、だよね。よし、
返されるってことは普通のモードに戻ったな。よいしょ。わあ、マジか。あれ大丈夫かと思ってた。体力減ってたかな。の精神でアイテム入れ替え、あ、そうだ、クーラーを持ってってみよう。クーラー関係ないかもしれないけどね。でクーラー飲んで、泣いた。あれ、だいぶフィルム。あ、でも攻撃力上がってるからな。な、飛んだ。閃光玉で落ちたりするのかな。あー硬い。わー、くるくる。何した？わーお、あれのモードになったな。あ、来てる来てる来てる。やっぱあれだ、クーラー飲むと火傷ダメージ食らわない臭いな。あ、ただ燃えてるところはダメだ。回復。見えない。
あー来たー、ネルギガンテ。あーまた来た、ネルギガンテが。ほんとやばいそれ。おー、なんだなんだ、にゃーやるー、にゃーなのかわかんないけど。やばい、入らなかった。来てる、あともうちょっとっぽいんだけど。よいしょ、あー来たー、それ回復してこれ着よう。やばい、それはやばかった、危ない。一瞬で体力の相違がなくなった。あー泣いた、怖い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 。あー来たよ、ネルギガンテ、ネルギガンテ。やばい、すごい、もうあと1回死んだら終わりだから、ちょっと慎重になっちゃうな。あー来たー、あ倒した、倒したぞ、危ない危ない、あと1回死んだら死ぬとこだった。よいしょ、めっちゃハゲそう、めっちゃハゲそう。ちょっと火傷ダメージを気にしてる場合じゃないな、これ地中に勝つ。あと40秒、こいつでかいから多分8回ぐらいいけないかな、いけないか、そんな。あすごい剥げる、まだいける。剥げないかな、あとすごい、なんか地面が揺れてますけども、あーよかった、一応尻尾切ここで切ってたら回収できそうだね、ここだったら。あー強かったな、強かったというか、なんていうか、よくいけたなこの装備。おお、一緒に落ちた。お、補修画面ここで。あれ力尽きた回数1回になってる。待って、超増えたじゃん。あ、防具の着彩設定に新しい項目追加。特殊防具の装備薬追加、やった、強化段階解放。また落ちたんだって。
あんたってほんとよく落ちるし、よく寝るよな。あ、装備が戻ってる。気がついたか。どうなったんだ一体。君たちのおかげで我々の任務は達成された。ギルドにはすでに報告の船を出している。じきに古流調査の任務を解かれるだろう。皆長きにわたりご苦労だった。今宵は存分に疲れを癒そう。祝宴だ。わあ乾杯。乾杯。にゃー、かわいい。やり遂げましたね、私たち。やり遂げたな。ゾラマグダラオスから飛び降りた時はどうなることかと思ったけど、私、新大陸に来てよかったです。私もだ。同じ気持ちだ。 おばさま、ちょっと挨拶に。おいで。おいで。めっちゃ懐いてる、猫。いいかな。あ、君のおかげで助かった。ありがとう。ここにいるのは面白いやつばかりだな。優秀で個性的で信念があって、なんか開けてる。食べられてる。皆が好き勝手やっているようだな。すえ。いざという時の結束力は固い。彼らとならどんな苦境も越えられる気がするんだ。他者の生体エネルギーを集めて孵化する。そんな存在が新大陸にいたとはな。奴はより大きなエネルギーを得るために老霊の古竜を呼び寄せていたのかもしれない。もしかすると一種のフェロモンのようなものかもな。こうして大きな養分が苗床となり、長年かけて強靭なモンスターが育っていった。流血症の地に古竜が現れたのも同じ理由だろう。何にせよあんなモンスターが外へ出たら何もかもが危ういところだった。本当にご苦労さんだったな。いいんだ、君が持っていてくれ。いいのか。いいや。デパーリーズ。いや。みんな集まってくれ。ギルドより返書が届いた。早い。古竜渡りの解明、実に見事。貴殿らの報告を受け、ギルドはかの古竜を完全新種と認定し、ゼノジーバと名付けることを正式に決定した。おお、ゼノジーバ。これにて古竜調査の任務を完了とし、貴殿らの帰還を要請する。長きにわたる調査、ご苦労であった。しかし、しかし、新大陸での調査は非常に有意義なものである。もし調査続行の意思があらば、その旨検討してほしいとのことだ。この地に残り、新たな調査を行うことはさらなる苦難の始まりでもある。さて、希望者はいるかな。やりましょう。ここまで来たらね。やろうやろう。よし、これより新たな任務を遂行する。おお。いいね。まだまだ調査続くな。兵器を養わないと。
モンスターハンターワールド。ああ、クリアした。やばい、鳥肌がやばい。いやー、一気に行けましたね。モンハンをいつもだったら私先にマルチをやってからソロクリアするパターンが多かったんですけど、ソロからやってソロでクリアするのは初めてだね。もう本当に一切ね、前情報とかあまり見ないようにしてきたので、すっごい前から楽しみにしてたので、なんかもう今クリアできて感無量です。感無量ですね、これやばい。いやー、いい作品だった。でもね、まだまだモンハンはこれからだから、ソロをクリアしてこれからまたマルチができる、まあ前からできてたけど、まあ、マルチやろうと思うので、ウサギかわいい。まだまだやり込み要素もたくさんありますね。あと DLC とかも来るだろうし。いやー、すごい面白かった。さあ、最後はちょっと余韻に浸ろうか。I'm
来ましたね。待っていましたよ。これからもよろしくお願いします。さあ行きましょう、新大陸へ。あー、解放された。ハンターランクということで、私はハンターランク27ですね。これ多分ね、今まで、クリアしてきたクエストの数にもよると思うので、みんなここは違う数字かと思われますが、多分ね、今までのモンハンだと、まあ一応私出たやつ全部埋めて27で、もしかしたら何かの条件で出てないクエストもあると思うので、もっと高いところまで行けるかもしれないけど、はい。ゼノジーバの討伐により不明だった素材の詳細が判明しました。おお、龍脈石のかけら、イベントシーン追加、いいね。というわけでモンハン一応ソロのストーリーはクリアしましたが、まだまだね、新大陸の調査は続けようってことだったんで、まだ続きが続いていきます。とりあえず素材が判明した。なんかびっくりマーク、意外とびっくりマークないね、あんまりね。まあいいや、工房は後にするとして、どこだあれ、マカレンキンと下のとこだ、流通エリア行こう。とりあえず多分マカレンキンはアイテム増えたよってやつかな。あら、あら、なんだかわけのわからない力。よろしくね。どんな装飾品になるかわからない。あー、これか、古代竜人の錬金術。これでなんかランダムでできるのかな。なるほどね。ちょっと生態研究所頼むで。おー、ゼノジーバー、モンスター図鑑見る、あんまり見てなかったけど、モンスター図鑑見るといろいろわかるからね。ちょっと待って、ゼノジーバはどこにいるんだ。ゼノジーバ、これか、生態の情報全部と調査中になってる。全部ね、下が弱点だったよね。前足、顔と尻尾、尻尾は破壊したな。有効な状態以上、毒良かったんだね。なんか毒武器で言ったら結構良かったんだね。星3になってる。有効な属性全部、剥ぎ取り素材。おお、てか素材まで分かんのすごいね。貝はないな。へえ、友人族の人ここにいる。あとはこっちになんかびっくりマークが、次のクエストかな多分。もうどれぐらい経っただろう。ようやく任務を果たすことができたよ。君のおかげだ、感謝する。うん、私は君を調査団の追い風だと思っていた。我々の背を押す五鬼団の白き風だと。だがそうでなかった。君は星だ、青い星。真実を求め暗い海に一人船を漕ぎ出したあの青年が目指した青い輝きだった。孤独な青年を導いたように我々をこの結末へと導いたのだ。ありがとう。一人窓を見上げ続けた日々が報われた。見事な働きだった青き星、総司令として君に心よりの敬意を。ああ、最後にこのメッセージが聞けるわけなんですね。なんか音楽がすごいしっとりしっとりしたね。というわけで、まあこれからもどんどんね、フリークエストとか、任務もしかしたら増えるかもしれないけど、まあ私のソロの動画はここで終わりということでね。あとはマルチの方とか、
ろいろやっていきたいかな。まあ、あと DLC が配信されたらそれもやりたいね。まあでもソロはもう終わりかな、うん、あとは多分マルチの方でやろうと思います。というわけで ここで最後の挨拶しようかな。悔しがる、おめでとう。あ、また会いましょう。というわけで最後まで、見てくれた方ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ではでは、さようなら。世界は案外ちっぽけなもんで、踏み出すたび違う顔を見せる。誰一人として感じるものが根本の部分で異なってるんだ。その中で分かち合って繋ぎ合わせて生まれてくる小さな光を灯すためのランプは今か今かと待ちわびていて、光がこの光が僕の中で雄たけびを上げている。魂が愛になるその時まで光を。